はい、プロペラでーす。申し訳ないです。今日はですね、もう完全に趣味。はい、趣味のことをやります、今から。はい。何をやるかというと、以前ね、動画でも紹介したこちらの、加藤ストラトね、前回いろいろ、説明した通り、いろんなパーツがね、こだわって作られているというところなんですけど、各種パーツ、こう、フェンダーのピュアヴィンテージのパーツをね、いろいろ使ってるんですよ。このプラスチックとか、このブリッジとかね、なんで基本的にはインチサイズ、なんですが、ただ一つこれ僕もちょっと納得いかんとこでもあったんですけど、ピックガードが、おそらくこれ日本製なんですよ。フェンダージャパン、フェンダーメイドインジャパンのピックガードなんですよね。ピックガードも止めてるネジね、これも全部ミリなんですよね。でちょっとちっちゃめのミリのネジになってますと、ここまでね、いろいろなんか USA のパーツにこだわってるのに、ピックガードだけこう、なんだろうな、こう日本製をまだ使いたかったというか、意識したかったというか、なんかそういうところがね、垣間見れたので、このピックガード変えてやろうということでね、今日はピックガードを交換したいと思います。このブリッジもピュアヴィンテージだし、このパーツ類、プラスチックパーツ、これも全部ピュアヴィンテージなんですよ。このペグまでね、ちゃんとピュアヴィンテージのペグを使っている。じゃあ、ビッグガードも、ピュアヴィンテージにしてやろうというところで買ってきました。はい、こちらの、純正ですね、言ったらね。ピュアヴィンテージの、6号用のビッグガードと、それに合わせてね、インチのビスっていうんですか、インチの、やつ、これも買いました。これのね、2つでちょっとやっていこうかなと思います。はい、今日は本当に完全に趣味なんで、本当はブログとかでね、書くようなことをちょっと動画としてやっていこうかなと思いますんで、ネジも買ったんですよ。で、意外と高いですよ、ネジ。普通のインチのこういうクロームだったら大体200円前後で売ってるんですけど、このフェンダーっていうのは、これ780円ぐらいします。高くね ?780 円。24本入りで780円。高えなと思って。とことんで、この当てやろうかなと思って。このピックガード大体5、6千円ぐらいしかね、確か。です。多分ね、こういうこう安いものを使わず、ちゃんと、こだわるっていうところで、音にもね、影響してくるんじゃないかなと。気持ちの面でね、影響してくるとは思います。多分ね、知らんけど。ちなみに、ピックガード選びって難しいですよね。いろんなメーカーあるし、高い安いあるし、材質もね、プラスチックだったり、セルロイドだったり、いろいろあると思うんですけど、個人的にちょっとついでだし、おすすめのピックガードをちょっと紹介をしたいなと思って、でちなみにさっきのピュアヴィンテージシリーズ、開けろって感じですけど、ピュアヴィンテージシリーズに関しては、ちゃんとね、このベベルっていうんですけど、ピックガードの、何ですか、これ、縁の角度がちゃんとヴィンテージっぽい、角度にね、ちゃんとされてたりとかします。穴に関しては全部インチです。やっぱり USA なんでね、全部インチの、穴が開いてます。ここのポットのね、穴とかも全部インチ用になってますと。なんで単純に、ヴィンテージ仕様で買い替えるなら、このピュアヴィンテージシリーズで、全然問題ないんじゃないかなと思います。で、今回は、メリックされたギターではないし、ちょうどいいのかなと思って、買いました。ただ、一個問題があって、これ裏面なんですけど、裏面にアルミがどこにも貼ってないんですよ。なんで、これはちょっと別で用意しないといけないですね。はい。で、あと、おすすめで言えば、ホスコ。こちら。ホスコって皆さん知ってますかね？ホスコっていうブランドがありますね。このピックガードは結構おすすめで、これもちょっとレリック加工とかはされてないんですけど、ミントグリーンの色が、ちょっとこれ今まだこの袋に入ってるんで分かりにくいかもしれないですけど、結構いい感じの色なんですよ。なんか緑すぎず白すぎないというか、いい感じの緑を再現してくれてる感じで、このちゃんとベベルもヴィンテージ風のなだらかな、角度でね、やってくれてます。で、これもインチサイズですね。全部の穴はインチサイズ。っていうところですね。これおすすめ。ホスコ。ね。ホス
子さん。ピックガードって本当いっぱいあって、ヤフオクにもいっぱい出てるし、アマゾンとかにもいっぱいあるんですけど、大体僕が買うのはこのホスコか、ピュアヴィンテージ、あと、セルロイドとかにこだわる方はやっぱもうモンタレしかないんじゃないかなと思うんですよね、今って。多分前はね、キーズトーンっていう僕のこのテレキャスがレアルディールっていうメーカーなんですけど、これキー楽器が企画して作ってたんですけど、まあ、その企画が立ち上がった時にこのピックガードも販売してたんですよね、キーズトーンっていう、ブランド でこのペグなんかも、昔のね、昔の仕様で作ってるペグなんですけど、これもキーズトーンで作ってたものなんですよね。キーズトーンが今でもあるのかどうかちょっと僕はあまりよくわからないんですけど、このピックガード、セルロイドにこだわる人は、そのモンタレーか、このキーズトーンのピックガードで、こだわっていくしかないのかなってちょっと今は思いますよね。まあ、たまにその海外ブランドでは、クレイジーパーツとかね、結構有名なところもありますけどね、そういったところでもいいかなと思いますけど、国内で買うんだったら、モンタレーっていうんですかね、モントル?モンタレー?うん、か、キーズトーンの、セルロイドになります。で、モンタレーになってくると、レリック加工が大体されてるんですよね。べっ甲柄とかが多いかなと思います。うん。まあ、こだわる人はそういうところでね、こだわるのかな。例えば、フェンダージャパン、まあ、メイドインジャパンも含めて、まあ、日本製のフェンダーを持っている方は、で、色をね、変えたいだけとか、別にヴィンテージに興味はなくって、ピックガードの色だけを変えたいなっていう方は、もう、フェンダーメイドインジャパンの、まあ、MIJ とかで書いてますけど、フェンダーメイドインジャパンの、ピックガードを買っとけば、ポン付けできます。ネジ穴の位置まで全部一緒。うん、あれはすごい精度だなと思うんですけど、本当に付け替えが簡単。うん、新しくネジ穴を開ける必要もないし。ただね、結構もう販売してるところが本当少なくなってきてて、多分今もう作ってないんですかね、あれって。シリーズとして終わったのかな?エクスクルーシブ。シリーズで、作ってたんですけど、まあ、結構この前もね、ネット上で探したんですけど、もうほとんどないんですよ。なんで、まあ、見つけたら買っとくべきだと思うんですけど、まあ、今日この動画を見てくれた方には1個だけ教えます。神田商会の、オンラインストアっていうのがあるんですよ。これ見たことある方もいるかもしれないですけど、まあ、そこにね、実はフェンダージャパンのパーツも置いてたりとかして、もう今ではアウトレット価格になってるんで少し安くなってるんですけど、そこにあります。そのフェンダーメイドインジャパンのピックガードはね、まだあります。でこのサイト結構面白くって、グレッチのパーツとか他のピックアップとかもね、アウトレット価格で出てたりするので、たまにこうちょこちょこ見た方がいいのかなと思って、ちょっと僕もブックマグこの前しました。ちょっとこれは今日見てくれてる方だけにお伝えしますはい、ということでピックガード交換やっていきましょうかね。はい、ということで、まあやっていきましょうかね、早速。で、まず弦を緩めて、弦を取ってね、こいつをつけていくという流れです。一応まあ、トラブルはおそらくないだろうということで、やっていきましょうかね。一応なんかレビューで、このネジ穴が面取りされてないみたいな感じで書いてたんですけど、一応なんか見た感じされてるんですよ。なんでまあ大丈夫かなと思います。で、あとはやっぱこうネジの位置が合うのかっていうところと、このネックのこの部分、ネックのこの部分が合うのかっていうのはね、不安要素はあるので、まあ、その辺やりながら変更じゃないけど、なんかやっていこうかなと思います。まあ、実はこういうこともあろうかと、アルミのシールドが1枚余ってるんで、これ使っていこうかと思うんですけど、ただこれ61年用とかになるので、ここのね、穴がちょっと違うんで、これは開けないといかんですね。こういうのをちょっとやっていこうかなと思います。はい、じゃあ早速、まずはペグを緩めましょうか。あ、これ新しく買ったんですよ。ワインダーなくしたんで、これもともと電動ドライバーですよね。よいしょ、こんな Amazon で売ってます。うん、これめっちゃ安かったな。2000円ぐらいだったと思うんですけど、これめちゃくちゃ便利で、このワインダーのこっちが別、これ別売りですね。こっちが別売りなんですけど、これをまあくっつけて、で、もう簡単に、ね、弦が緩められるというか。よし。ね、もう、
余裕ですね。で、あ、ちなみにこれ初めて弦交換するんですよね。OK、はい、まずはフレットのお掃除ですね。フレット地板、地板のお掃除。ケア感はそんなついてないので、まあ、軽くでいいかなと思います。フレットもね、まだ磨かなくてもいいと思うんで、単純にこれから冬も来ますんで、レモンオイルなんかをね、混ぜてあげようと。あ、これはちなみにフリーダムのレモンオイルですね。レモンオイルはこう拭く、これで磨くとか拭くとかよりも塗っていくって感じですよね。繊維に沿って、で結構レモンオイル塗った後割と放置する人もいるみたいなんですよね、染み込ませるために。僕はもう拭いてしまいます。大体なんかあんまり染み込むとやっぱ出音がこう、なんだろう、輪郭なくなってきたりとか、ちょっと出音変わってしまうことがね、まあ過去にも多々あったんで。芝はこんなもんですね。簡単に今日はやってます。で、いよいよピックガード外していきます。で、さっきの、こいつめちゃくちゃやっぱいいと思うんで、絶対みんな買った方がいいですね。まずこういうパーツ類をね、外していきますんで。で、これですね。これはピックボーイの、3つ、なんかこう六角がついたやつ、サイズ違い。これめちゃくちゃ便利ですね。本当はね、こういうのいつもこういうのは大体こうお酒を飲みながらやってるんですよ。あとはスイッチ外して、ピックアップを外してですね。電動のドライバーマジで便利やな。今まで、まあ、見たことある方もいるかもしれない。このでっかいやつ使ってたんですよ。何をするにも。ドリルもできるし。いや、このちっちゃいドライバーってめっちゃやっぱ便利ですね。このでっかいのあるから、まあ、正直いらんと思ってたんですけど。あったら便利だ。よし、こんな感じですね。あ、今までのピックガードがこれです。はーい。うん。まあ、これです。まあ、よくあるピックガードですね。まあ、これはこれでいいんですよ、もちろんね。では、これ開封しましょうか。はい。これが新しいピックガードです。同じや。同じ。もう絶対わかんないでしょ。どっちってなるでしょ。まあ、もう本当にこの距離で見たらわかる。わかります？このベベルの違い。わかるかな？まっすぐしないとわかんないですよね。正面から見たときに黒が厚みがあるっていうか、黒の幅が広いんですよね。下がピュアヴィンテージで、上がフェンダージャパン、まあメイドインジャパンですね。で、大体こうやって僕いつもこうやって合わせるんですけど、まあネジ穴が合ってるかなとかをね、大体見るんですけど、ほぼ一緒。あ、ちょっと感動。ほぼ一緒。すげえ。あー、すげえ。ほとんど一緒やん。え、どっちやったっけ？どっちだった？これで見分けれるな。あ、すごいすごい。ほぼ一緒でした。で、これ絶対にフィルムが被ってるので、フィルムはもう僕は即剥がしちゃう。で、同じようなピックガードから、同じようなピックガードに変えます。若干色が違う？ちょっとこっちが黄色いかな？こっちがピュアヴィンテージです。さあ、ネック周り、お、完璧ですね。ネック周り完璧でした。で、ポット行って、スイッチ行って、まあ、ほぼ、ポン酢系と変わんないんじゃないか、これは、レベル的に。ただ、アルミのシールドがないので、これだけ貼らんといかんのですよ。これは合うかな？あ、ちなみにこのアルミシールドは、昔買ったホスコに付いてたやつです。合うかな？焼けそうだな。あ、いいですね。これも結構、ネジ穴ほぼぴったり。すごい。すげえすげえ。わかんないよな。ほぼぴったりいけます。ただここだけね、ネジ開けてあげないといけない。
で、ここのネジ穴系からちょっといこうかな。100均で買った可愛いらしい色の、ね、マスキングテープを使ってみよう。ネジ穴をだいたい合わせて3箇所ぐらいね、こんな感じでしてあったらいけるんじゃないかな。で、ここが開いてないのでね、ここを、今から穴開けていきます。これってもしかしてドリルもいけるのかな。こういうね、あの金属用のドリルを必ず使いましょうね。木材用だったら、まあ、やっぱ弱いので、で、だいたい他の穴と合わせたいんで 3.5 でもいいですね。 3.5 でいきましょう。これ、いけるかな。大体まあ、いらないものをね、下に引いてやればいいかなと思いますので、とりあえずね、真ん中を狙っていきたいけど、あ、でもいけそうだな。完璧かもしれん。まあ、それでもやっぱちっちゃい時はこうやってね、あの、これなんていうんですかね、リーマー、これ。これでちょっと穴を広げてあげる。で、もう剥がしていいかなと思います。ちょっと大きめにやっとってもいいかなと思います。いいんじゃないですか。はい、こんな感じで穴開きました。なんかね、隣の穴とも結構合ってるんじゃないですか、大きさ的にも。よし、じゃこれでいきましょう。あとはね、ほんとくっつけるだけで、あ、そう、さっき言ってたあの面取りはね、ちゃんとされてます。ただ大きさがどうかなっていうのはあるかもしれない。このネジもね、ちょっと開けましょうかね。だんだんこう汚くなっていきますからね。ネジ実際に入れてみて、ちゃんと浮き出なかったらいいかなとは思うので、このネジはちょっと浮くかなぐらいで、スイッチのところはちょっと浮くかなっていうことで、ちょっと浮く場合はこの面取りを広げます。広げる場合はそれ用のドリルじゃないけど、こういうね、こう変な形のこういうのがあります。これで、広げられるんで、やりましょうかね。これでいけそうですね。この大きさは分からんけど。で、押し当てながら、ぐるぐるぐるってやれば、すぐ広がるんですよ。ちょっとね、ちょっとずつ角度を見ながら、やりましょうかね。これ、どんぐらいのサイズだった？あ、結構がっつりいってるんだ。あー、なるほどね。じゃあ、それに習って、もうちょっと本気でいきましょうかね。こんぐらいやってますね。なるほどなるほど、分かってきた。はい、まあ、こんなもんじゃないかなと思います。ちょっと比べてもらいたいんですけど、よいしょ。これ分かるかな。分かりづらいな、この差。マニアックやな。はい、まあ、今日はね、こういうマニアックなことをどんどんやっていきますね。いいと思います。そこはいいや。じゃあ、浮くアップのところが、これも浮くので、でもどんぐらい結構やっぱがっつりいってるのか。あー、やっぱ同じぐらいいってますね。あんま近づけると、この穴とね、かぶるんで、そこを避けたいんだよな。いや、結構かぶってんな。あ、かぶっていいんだ。かぶっていいんだね。OK。こんなとこ気にしないでしょ、普通。あの、やってることがね、本気でガンプラ作ってる人と同じことしてる。そういうレベルですよ。ああ、いいですね、うん。どうせね、ネジが来るから見えないんですけどね、こういうとこって。でもそれが、やっぱり影響してくるんですよ、音に。あ、今日いい音鳴ってないなって。あ、あそこちょっと手抜いたからだな。で、今から、いよいよね、合わせていきます。ある程度ゴミを取っ払って、本当はね、ちゃんとクロスとかを引いてやるんですよ。で、でも最近ね、やっぱりこのギターをやっぱ主に弾いてるんですよ。やっぱ音がいい、普通に。普通に音がいいです。なんか割と最近は、こういうラウンドボードのギ
ターもいいなってね、やっぱ思うんですよ。サブボードがなんかちょっと、なんだろうな、胸焼けするような感じがしてきてね。よっしゃー。で、こっからが緊張ですよね。ちょっと手前に持ってきますけど。じゃあ、このホントピックガードのネジ穴合うのかとね、いうところですよ。行きましょう。いや、これすごいな。これすごいよ。見せましょうか。はい、これ今さっき乗せたばっかりの状態。見て、これほとんどポン付けじゃない。ちょっとズレあるかなぐらい。ほぼほぼ一緒じゃん。すげえな。ちょっとここズレてるかな。あ、でもあ、ちょっとズレてるかなぐらい。ほとんどネジ穴一緒でいける。あー、すごいですね。すごい精度だ。いや、すごいですね。さすがフェンダー。フェンダーなんかこうファクトリーツアーみたいなのがあるじゃないですか。あれでピックガード作ってるところもちょっと 見たことがあって、プレスでパーンってやって、もう四角いそのピックガードの板をさ、こうセットしてガシャンってやったらもうこの形になってる。すごくない？パンチみたいな。穴開けパンチでパンってやっただけみたいな。そんな、それでやってるから、だいたいもうネジ穴の位置もほとんど一緒なんでしょうね、今は。昔はね、結構ずれたりとかしてさ、結構まあ、めんどくさかったよ。純正品で固めるのはありですよね、やっぱり。ね、ミリからインチに開けてるんで、ちょっときついかな。本当はなんか、穴もね、ちゃんと開け直した方がいいみたいですけどね。一番良かったなと思ったら、ここのね、やっぱネックのとこね、ピックガード側が狭いことが多いんだけどもね、結構ね、今回めちゃくちゃうまくいってる方よ。こんなにスムーズにいかない。アルミシールドとかも穴が全然合わないとか。いや、でもこれはすごい。ポスコもじゃあ結構精度やばいってことやるな。 OK かな。はい、できました。できてないか、まだ弦張ってないけど。はい、ほら、見違えたでしょ見違えたでしょ。すごいでしょ。全然違うでしょ、ね。はい、弦張っていきます。 DS1 わざ気になるね。でもどうなんだろうな、最近のさ、この SNS のさ、情報の速さもすごいんだけど、それにあやかってというか、こう情報が過大にこう見られるというか、結構みんな持ち上げるくせに買わないとか結構あるじゃん。買ったけど使わないとか結構あるんですよね。その辺僕も結構すごい流されやすくて、新商品が出ると、まあ、ゲームなんか特にそうだね。新商品が出るととりあえずやってみたいなとか、やっぱこう子供の頃に比べるとさ、やっぱ財布の紐が緩すぎて、ゲームとかどんどん買っちゃうんやけど、全然やらないとかね、やる暇ないとかね、まあ、それと一緒で、機材もね、買ったからって使わないような気がするんだよね。話題性はあるし、なんか本当にいいものに見えてくるし、デモ音源なんか聞いても、あ、やっぱいい音するなとか、これやったらこういう風に使うかもしれんなとか考えるんですけど、結局使わんのよな。便利、マジで便利。みんな買った方がいい。絶対買った方がいい。別にこれクロートの武器ではないよ。 OK、 ゲームを貼りましたよ。さあ、お待たせしました。できました。まあ一応ビフォーアフターの写真はね、さすがに載せとこうかなと思います。うん、感動したのはやっぱりネジの穴がほぼ一緒、ほとんど一緒。うん、もう本当誤差の範囲だな、これはな。まあやっぱり作りはね、ちゃんとピュアヴィンテージということで、このスラントがね、すごいこのベベルが緩い感じで、ちょっと黒が際立つような感じなんですよ。普通のピックガードに比べればね。一応ちょっと写真でもね、比較をしていただければいいかなと思います。もう本当にマニアックなね、今日は本当にごめんなさい。本当に趣味で、やってます今日はね。
何の得もない動画だったかもしれないんですけど、まあ、一応僕はこういうのが、ね、本当に好きで、ギターを弾いてない時なんかはずっとなんか調べてたりするんですよね。こういうパーツがあるとか、うん、こういうのつけたらこうなるとかね、うん、ということで、今日は、こういった形で、まあ、たまにはいいじゃないですか。自分の趣味をさらけ出した動画で終わりはしますけれども、またね、なんか面白い機材とかレッチリもそろそろ新曲が出るし、面白い情報があれば、更新していきたいなと思います。あとはまあそうだな、最近やったこと、ああそう、実はね、冬ぐらいかなを目標に一本ね、ちょっと大きい買い物をした、一本って言ってしまってるけど、ギターなんですけど、目標じゃないけどね、いいものをね買いたいなと思っていて、まあちょっと今まだ下調べ中で、まだちょっとぼんやり、あ、だいたいこの時期ぐらいに買えるかなみたいな感じで思ってるんですけど、まあその時にちゃんと在庫があればね、まあ、そんな高いものじゃないですね、100万とかするようなものじゃないですけどね、まあ、個人的には結構、まあ、まあフルシアンテがずっと好きで、最近見つけた、あ、これちょっと手にしてみたいなみたいな、目標が見つかったのでね、ちょっと今後それに向けて、またいろいろ下調べしながら、まあ、もちろんタイミングも測りながら、いつ買えるか正直わかんないんですけど、まあ、ちょっとそれに向けてね、まあ、この YouTube のチャンネルもそうなんですけど、プライベートの仕事もちょっと頑張っていきたいなと思います。はい、はい、ということで今日はこの加藤ストラトキャスターのピックガードがね、日本製だったもので、はい、取った後のピックガードね、こんな普通のピックガードだったので、ピュアヴィンテージの65年用のピックガードに変更いたしました。またね、これがちょっと黄ばんできたりとか、まあ、弾いてるうちにね、あの傷とかが、あのボディだったりこのピックガードだったりに今後ついてくると思うので、まあ一緒にそういったところも今後楽しめていけたらなと思います。はい、ということで、本日もご視聴いただきましてありがとうございました。また次回の動画でお会いいたしましょう。それでは。